神が私たちの中におられるとき、私たちの人生には意味があります。ベツレヘムエフラタよ、私のためにイスラエルを統治する者があなたから立ち上がるでしょう。ミカ5章1節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友よ。ベツレヘムは小さな町です。その小さな町でのイエスの誕生と、今日の朗読に書かれているミカの予言のおかげで、小さなベツレヘムは世界中で有名になりました。最も重要なことは、その都市についての予言が成就したということです。しかし、ベツレヘムエフラタよ、あなたたち、ユダの最も小さな家族よ、あなた方から、イスラエルを統治する者が私のために立ち上がるでしょう。その始まりは古代から、そして時からです。太古の昔、ミカ書5章1節ベツレヘムは、イエス・キリストの誕生によって今では意味のある都市となっています。私たちにも同じことが言えるのではないでしょうか。キリストが私たちのうちに来られると、私たちは変えられます。私たちはもはや普通の人間ではなく、聖霊、イエス・キリストの霊の住まいとなるのです。私はなんて誇りに思っているのでしょう。私たちのアイデンティティと未来は神によって封印されています。この事実は、その都市がそこで生まれた重要な人々のおかげで知られるようになるのと同じくらい確実です。もうすぐ12月、クリスマスの季節に入ります。キリストの誕生に至るまでの期間は待ちの時期として祝われ、人々はそれを対抗節として知っています。主イエス・キリストと共にある瞬間は恵みと祝福に満ちた瞬間です。創造主である父なる神は、人間になることを喜んでおられました。彼の名前はイエスです。私たちが誰であれ、宗教が何であれ、主は私たちの心や人生の中に喜んで住んでくださいます。私たちの人生は、私たちの意志ではなく、主の意志に従って、主によって変えられました。私は、インターネットソリューション、インソルのクリスチャンス・ハルト氏を招待し、時代の美しい家族、ケシや、マハテラ歌詞の賛美に同行し、次の称賛を挙げます。イエスに従う限り、私の人生はいつも祝福されています。私の心は平和で幸せです。主イエスがすべてを与えてくださった。ありがとう、ありがとう。主イエスが与えてくださった。私たちのうちにキリストが臨在すること、そしてキリストを心の中に招くすべての人にキリストがもたらした変化は、歴史上最も美しい瞬間です。イエスが私たちの心の中にいるので、私たちは神にとって、特にすべての人にとって重要な存在になります。都市の美しさは、その都市に生まれた有力者の存在によって左右される。毎年、50万人もの人々がウィリアム・シェイクスピアの生家を訪れます。ウィリアムは英語で最も影響力のある劇作家と考えられています。私たちと同じように、イエスが私たちの人生の中で生まれ、成長しなければ、ベツレヘムは何の意味もありません。アーメン。今日のインスピレーション。イエスは私たちと一緒に住むために来てくださったので、私たちは彼と一緒に暮らすことができました。Matur nuwun
yang memberi. Selama aku ikut Yesus, hidupku selalu diberkati. Hatiku senang tentram, hatiku senang tentram. Semua itu Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus yang memberi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih.